もしも意識高い赤ちゃんがいたら新生児編。お疲れ様。どう品直。順調？もう次のフェーズ入ってんの？ってことは、1回に30。飲めるな。すごすぎる。もう母乳だけで体重増加してるんだ。私まだ1日15回。まだちょっと前にジョインしたんだけど、結構コースかかっちゃってて、まだまだリソース割かないといけないわ。いや、この間もギリギリ3時間寝れたんだけど、その後連続で寝るバッフはなくて、何回かトライしたんだけど、スキル追いつかなくて、うわーんってすぐ起きちゃった。ハレーション起こしちゃった。いや、すぐ MA がキャッチアップしてくれたから、重大インシデントにはならなかったんだけど、MA？ ママ。いや、うちの MA スキル高いのよ。なんか、前職で保育士の経験もあるらしくて、安心感全然違うもん。MA の話してたら会いたくなってきちゃった。